いつもご視聴ありがとうございます。今日はマフラーカッターつけようかと思ってます。その前にワイパー外した穴を塞いでるキャップが劣化してきてるんで、ネジのところが割れてました。走行中に落下でもしたら大変です。何か適当なもんないかなって探したら、ディレクターの高さ調節用のネジ使えるかもでパールホワイトペンキ塗りました。ちょうどですやん。こっちの方がいいかもですね。このリアのドアノブにもピッカピカのメッキカバー貼ってみます。
まあしばらくはこれで。あとはマフラーカッターつけます。
ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。